ラムちゃんってさ、はい、笑い方すごいよね。そうですか？うん。みたいな。今ねモノマネ、モノマネ今勉強。ラムちゃんやっぱ V スポメンバー完コピっていうのが私の夢やから、やっぱり。一番得意なのは？相沢今やね。聞きたいな。オッケー。お疲れ様です。めっちゃ似てる。ラムネちゃん。ありがとうございます。ベリー先輩の声質でその声出るんだ。アイサはエマです。え、もうやめて、もうやめて、やめて、やめて、やめて。頭バグる。最近はラムネちゃんは勉強してます。今の笑い方。エマちゃんいつもおるんよな、モノマネするとき。もうなんかラブを超えてきてる気がする。モノマネがファーって言ってるもんな、もうがっつりファーって。結構クオリティ高くてさ。ラブちゃんのさ、通常の声はちょっとモノマネできないんだよな。キューちゃんとかもモノマネできないんだよ。あ、ちょっと似てるじゃん声質。うんうんうん、ちょっとね難しい、その声は。だからちょっと笑い声を真似るしかない。一番難しそうなのはウルハさん。ウルハさんやな。え、絶対難しい。ウルハさん無理やな。ね、何が難しいのか分かんないけど、一番こう頑張って出すような感じじゃない。そうだね。ウルハさん萌え声を出すとかの領域じゃない。そうそうそう、ジャンルがないよね。そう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 。なんかエマちゃんとかだとなんていうのかな、綺麗系の声というか。うんうんうん、ちょっとウィスパーボイスみたいな。そうそうそう、ウィスパーボイスで可愛い声が、スーちゃんとかもどっちかっていうと出しやすいじゃん。だからウルハさんの声はむずいな。レンさんも難しいな。難しいね、レンくん。ミミタイはみんなできるようになったもん。お前っていう、もうお前、お前って言った時はもうミミタイだから、お前。もっと高いね。それヒックってコメントくれる。お前、お前、やめろー、やめろー。これでも低いな。お前、これも低い。低いなー、低いなー。お前、低いなー。高い。でもちょっとラムネちゃんっていうちょっとハードル高めの新人が来て、ちょっと私のモノマネレパートリーがちょっとね困ったね。こりゃ難しい、難しい新人が来たな。